ジビルとかって選手が出てくるんですよ。出てくる。で F1 とかも角田選手とかも出てくるし、それのために多分朝から並んできたり、私は1回目によくわかんないままみんながもう車から降り出したよね。とりあえず降りて6時ぐらいから並んで寒い中待ってたら、ちゃんとマルケスにはサインもらえる。最後なんだ。マーケット優しいよね。優しいと思います、本当に。ファンサービスはすごい素敵なんですけど。